んて聞いてください。明日なんて消えてなくなる場合、そう思うことがありませんか。悔しくて切なくて、ただ君に会いたくて、心は感じ取れていわぬ笑顔、明日も紅白歌合戦をご覧の皆様、アルファリズムでーす。アルファリズムでーす。はい、今日はありがとうございます。はい、この町田紅白歌合戦、今年のね、締めにご覧いただいている皆様、2014年はね、どんな1年だったでしょうか。
ね、僕たちは私たちの1年はもう光の速さで本当はね見ていきました。あっという間に終わった感じがしますね。走馬灯のように巡りましたよね。走馬灯ってなんか死ぬみたいだからやめなさい。いやいやいや、本当にそんな感じで季節が巡ってもうあっという間に12月、ね、後半ということなんです。後半じゃないよ、今日31日で今日で終わりだよ。終わりですね、2014年もね。ってことはもう来年ですね、もうすぐで2015年。はい、はい、15年か。15年はですね、15年のアルファリズムは一体どうなってんでしょうかっていう感じなんですけど、ね、まだいろいろね、これからのこととかもね、今後考えていかなきゃいけない時期に入ってきましたが、うん、僕たちは今年プロジェクト U 一音という企画でですね、4月からスタートしてこの12月までね走り抜けてきましたが、はい、こちらの企画もねあと4ヶ月で1年を迎えて終了となりますのでね。そうですね、はい、あと4ヶ月をですね、4ヶ月かな、駆け抜けて頑張っていきたいと思います、はいはい。まあ、あとはね、今までできなかったことを、音楽でね、できなかったことを来年はしていけたらいいなって思いますね。ですね、はい、はい。そんな感じでね、2014年、本当にね、すごい速度で進みましたが、2015年もですね、アルファリズムはまだまだ立ち止まらずに活動していく予定でございます。はい、1月の9日ですね、新年一発目のライブが、新大久保クォーターノートにて、ございます。はい、こちらはですね、プロジェクト U 公認ライブと言ってですね、アルファリズムのセカンドシングル明日なんてお持ちの方はですね、なんと無料で入れちゃいます。そうなんです、はい、ワンコイン持ってくれば飲み物だけで済みますので、ドリンク代だけでね、入れますので、ぜひ今年ね、アルファリズムの CD をお手に取っていただいた方、そしてこの動画を見てくださってアルファリズム気になった方はですね、ぜひぜひ、来年の1月9日アルファリズムに会いに来ていただければと思います。待ってるよ。その後もですね、1月13日に、巣鴨の獅子王というところでですね、東日本大震災の、復興イベントに参加させていただきまして、2月にですね、僕たちの、企画ライブ、そして3月にですね、僕たち自身で、東日本大震災のね、復興を祈ってワンマンライブをやらせていただくことも決まっております。はい、はい、全部言われちゃった全部言っちゃったはい、はい、そんな感じでアルファリズム頑張っていきますの で、ね、ますので、来年もどうぞよろしくお願いします。それでは良いお年を。良いお年を。